지하철카라스마선을 이용하실 승객께서는 여기서 환승해 주십시오. 下一站是环京中川，换乘地铁环线途中，请再次車内では医療機器への影響の恐れもありますので、携帯電話の電源をお切りくださいますようご協力をお願いいたします。
乗車ありがとうございます。交通事情によりやむを得ずバスが遅れることがありますのでご了承願います。次、止まります。次は北野天満宮前、北野天満宮前です。北野天満宮は梅の名所としても有名で、菅原道真をお祭りし、学問、書道の神様として信仰を集めております。The next stop is Kitano Tenmongu Shrine. Kitano Tenmongu Shrine is famous for its plum trees. Sugawara no Michizan